不動産屋さんの階段です。実は階段はふと気がつくとこうなっていたということが多いですが、これらは本当に心霊現象なのでしょうか。さて、以前の配信にも登場した私の友人の田中さんがまた不思議な話をくださいました。田中さんは東京の郊外のマンションにお住まいなのですが、田中さんの自宅から徒歩でちょうど15分くらいのところに大きな公園があるそうです。その公園は地元でも人気のスポットで、緑豊かな林に囲まれ、その木々の間に小道があり、公園をぐるりと一周していたので、地元民の格好のお散歩やジョギングコースだったそうです。田中さんは埼玉のクリニックにお勤めでしたが、健康のため毎朝少し早く起きて、その公園までお散歩に行っていたそうです。早朝の6時に家を出て公園に着くと広場でラジオ体操が始まるので、田中さんも集まった人たちに加わって体操をするそうです。それが終わるとちょうど6時半で、そのまま家にまっすぐ戻ると7時前には帰宅でき、その後軽い朝食を済ませて仕事に向かっていたそうです。そんなある朝のことです。通常通り田中さんは家を6時に出て公園まで歩いていきました。公園の正面入り口に着くと、いつものようにそこにはたくさんの地元の人たちが来ていたそうです。お年寄りや犬の散歩の人、ジョギングをする人などでにぎわっていて、毎朝の見慣れた光景でした。田中さんはそれらの人たちとすれ違いながら小道を進み、そして中ほどにある中央広場に着いたそうです。そして田中さんはこれからラジオ体操をしようとする人たちに合流しました。お互い程よい距離をとって整列し、ラジオ体操第一の音楽が流れると、誰一人最後まで間違わずに体操をやり終えたそうです。その後はその場に残る人や小道に向かう人などバラバラになりました。田中さんも程よくストレッチもできて体も軽くなり、今来た小道に戻って帰ることにしました。その時までは何もおかしなことはなく、いつも見る情景だったそうです。田中さんが小道を少し歩いてからでした。辺りの空気が変わった感じがしたんだそうです。何か奇妙な感じがしたのですが、それは辺りが急に静かになったからでした。それでふと気がつくと、周りに誰もいなくなっていました。さっきまで一緒に体操をして小道で一緒だった人たちも、犬の散歩やジョギングの人も、誰も周りにいないのです。後ろを振り返っても、そこにも誰もいなかったそうです。あるのは人っ子一人いない小道だけで、林の木々のざわざわと風にたなびく音だけが聞こえていました。田中さんは、こんなことって珍しいな、誰もいなくなるなんて、みんな早足に帰ったのかしら、と不思議に思ったそうです。確かに田中さんは仕事があるので、周りに注意がいかずにさっさと家路に急ぐ傾向はありましたが、進む先でも誰にもすれ違わないのはおかしいのです。必ず誰かとすれ違うのが普通でした。というか、毎朝たくさんの人が小道を利用しているので、すれ違わないことはありえないのでした。おかしなこともあるものだな。私だけ違う世界に迷い込んだみたいだ。と田中さんが思っていると、どこからかカラスの鳴き声だけが風の音に混じって聞こえてきたそうです。それも何か警告するように激しく鳴いていました。田中さんは少し怖くなったそうで、いつもより足早で公園から出たそうです。ところが公園から一歩出た瞬間、まるでヘッドホンを外したように急に車の行き交う音や周りの生活音が聞こえてきました。田中さんは妙に感じましたが、たまたまその時車が通って音が聞こえてくるタイミングだったのかもしれないとも思い、気にしないで家に急ぎました。結局帰り道は特に変わったこともなく、無事家に到着したそうです。田中さんは家に入ると習慣で時間を確認するそうです。するとリビングの時計が8時を指していました。
7時ではないのです。田中さんはと一瞬戸惑ったそうです。公園でのラジオ体操が終わる時間は6時半と決まっているわけで、その後寄り道もしないで家に帰った場合、ゆっくり歩いても7時には戻れるのです。8時ということはありえないのでした。田中さんは時計が壊れていると思ったそうです。そこで他の時計を確認したのですが、すべて8時を指していました。テレビをつけても8時を表示していたそうです。もし田中さんがそもそも間違えて1時間遅く家を出ていたとしたら、ラジオ体操には間に合わないことになるので、その可能性もありえないのです。ありきたりの表現ですが、田中さんは狐につままれたような感覚でした。その日の朝は田中さんの1時間が消えてしまったのです。単にこれだけの話なのですが、この奇妙な出来事の補足で田中さんがこんな話をしてくれました。あの公園なのですが、公園内に霊堂があることで一部の心霊マニアには有名だそうです。夜間は特に霊の目撃情報が多いところだそうで、バイクなどで中を通り抜けると、ある地点で明らかに温度が下がるそうです。田中さんは決して夜は公園は通らないと言っていました。深夜になると複数の霊がぞろぞろと一方向に進んでいくそうで、その先にはとある民間施設があるんですが、田中さんの知り合いが勤めているそうで、そこの従業員はほぼみんな体調を悪くして辞めていき、しょっちゅう人員が入れ替わるそうです。田中さん曰く、この話が自分の奇妙な体験と関係あるかわからないが、公園には異次元の空間が存在するのかもしれないと言っていました。ご視聴ありがとうございました。よろしければチャンネル登録お願いします。